けるよ。おい、今日は寝坊してません。始まってねえからおはようございます。今日は寝坊してません。今日は寝坊してませんはい。ね。今日は一番釣ります。新年早々寝坊しやがって。今日はスペシャルゲストでフィッシングガール、マスクガールのますみさんです。おはようございます。ね、今日いっぱい釣るからね。ヒラメを狙ってヒラメと旗系の根魚泳がせで。で吉野に最後泳ごう。この間ね。寝坊した罰としてうん。磯場に下ろして帰ります。やっとこ頑張ろう。おー22メーター付近で釣り開始。真鶴の三石沖スタートです。レッツフィッシング。ほらカサゴちゃんゲット。ほらゲット。はいイエーイカサゴ釣れてんじゃん。おいカサゴ小さいよめっちゃ。ほらエソちゃんエソちゃんどういうこと？うわなんか来た。海蛇だ。イエーイ。アナゴいや海蛇よ。釣れてるじゃん。おい海蛇よ。大南海蛇。ほらおいこんなこと言うとぶん投げるぞこれ。これぶん投げるぞ。なんか釣れたぞ。ますみちゃん釣れた。完璧だね。鮮度がいいんだねやっぱね。一瞬で釣れたじゃん。秒で釣れたじゃん。やっぱ鮮度がいいんだよこれ。なんかついてる。おお